第10位2022年2月17日 PHP 研究所より刊行464ポイントを獲得。子供が心配。子供たちの遊び場が次々に消失し、体を使って外で遊ぶ子供の姿を見なくなった。自殺する子供も後を絶たない。子供は本来自然に近い存在だと論じる解剖学者が、都市化が進んだ現代の子供を心配に思い、4人の識者と真摯に語り合う。医療少年院で非行少年の認知能力の低さに愕然とし、子供の認知能力の向上に努めてきた宮口浩二氏。インターネットで正しい育児法を追いかける親を心配する慶応義塾大学病院の小児科医高橋隆雄氏。国産初の超電動 MRI を開発し、子どもの脳の大規模研究を行ってきた小泉秀明氏。生徒が自分で野菜を育て、机や椅子も作る学校、自由学園の高橋和也氏。子どもと本気で向き合ってきた経験から紡ぎ出される教育論。第10位は、子どもが心配、です。第9位。1990年6月1日、制度者より刊行。479ポイントを獲得。結納論。人とは何か、脳を解剖し自己を解放する。現代は脳の時代である。情報化社会とは社会が脳の機能に近づくことを意味している。現代人はいわば脳の中に住んでいる。脳は檻なのか、それとも最後に残された自然なのか。結納論とは何か。心身論と結納論、物としての脳計算機という脳の進化位置を知る。脳は脳のことしか知らない。デカルト、意識、睡眠意識の役割。言語の発生。言語の周辺時間運動と目的論。脳と体。第9位は、結納論、です。第8位。2021年12月2日、西日本出版社より刊行。571ポイントを獲得。丸、ありがとう。養老先生の愛病でメディア露出も多かった丸の思い出を多くの写真と一緒にたどります。2020年12月21日、丸が天国へ旅立ちました。養老さんは愛病丸と18年の時間を過ごし、その様子は NHK の毎日、養老先生、時々丸でおなじみとなりました。丸を自分自身の物差しと語ってきた養老さん。丸と過ごした日々、丸の死を通じて養老さんは意識中心で頭でっかちになりがちな人間社会の危険性や生き物にとって大切な感覚の世界について改めて思索を広げ、その視点は独自の時速論として本書で展開されます。丸との出会いと日常、生きていく術、死、ペットロス、生き物らしさなど、かけがえのない存在だった丸の死に直面して考えたことを養老さんが語り尽くしました。丸の写真114枚掲載。丸に寄り添い、写真を撮ってインスタグラムやブログにアップしてきた養老さんの秘書平井さんのエッセイも掲載しています。第8位は、丸、ありがとう、です。第7位。2017年11月17日、新潮社より刊行。692ポイントを獲得。遺言。これだけは言っておきたかった。80歳の英知がここに。私たちの意識と感覚に関する施策は、人間関係やデジタル社会の息苦しさから解放される道となる。知的刺激に満ちた、この上なく明るく面白い遺言の誕生。第7位は、遺言、です。第6位。2020年10月15日 PHP 研究所より刊行。730ポイントを獲得。世間とずれちゃうのはしょうがない。世間から弾き出されないことを願う理論派伊集院光と、最初から世間からはみ出している理論超越派養老孟司。博覧狂気でゲーム好きという共通点がある2人が、世間との折り合いのつけ方を探ります。見た目が大きくて、子供の頃から同級生との違いをひしひしと感じ、世間から弾き出されることが怖かったという伊集院さんは、不登校になった理由や落語の道に進んだ訳を明かしつつ、人間はそもそも群れの中で生きる動物、他人に優しくなる方がええということになるんじゃないかなと語ります。一方、自分は初めから世間から外れていたと語る養老さんは、都市においては意識で扱えないものは排除されますという都市論、世間論を展開。さらに、たまには世間から外れて世の中を眺めてもいいんじゃないかと、世間から抜け出す方法を提案します。往復絶踏のトークから、世間とずれながら生きていくヒントが得られる一冊です。第6位は、世間とずれちゃうのはしょうがない、です。第5位。2021年12月17日新潮社より刊行。731ポイントを獲得。人の壁。人という生物であると実感し、改めて問い直す。84歳の知性が考え抜いた究極の人間論。他人の顔色を伺いすぎていないか。コロナ禍、死の淵を覗いた自身の心筋梗塞、愛病丸の死。自らを人という生物であると実感した体験から導かれた思考とは。84歳の知性が考え抜いた究極の人間論。
第5位は人の壁です。第4位、2014年6月16日、新潮社より刊行、974ポイントを獲得、自分の壁。本当の自分よりも本物の自信を、自分とは地図の中の矢印である、仕事とは厄介な状況ごと背負うこと、脳、医療、死、情報化社会、仕事等、多様なテーマを語り尽くす、目から鱗の一冊。第4位は自分の壁です。第3位、2006年1月17日、新潮社より刊行、1117ポイントを獲得、超バカの壁。今の日本社会には明らかに問題がある。どんな問題があるか、私は物の考え方、見方だと思っている。そこがなんだか変なのである。フリーター、ニート、自分探し、テロとの戦い、少子化、靖国参拝、心の傷、男と女、生きがいの喪失等々、現代人の抱えるさまざまな問題の根本が見えてくる。バカの壁を越える方法、考え方は自分の頭で生み出す。そのためのヒントが詰まった、バカの壁、死の壁に続く、養老孟司の新潮新書第3弾。第3位は、超バカの壁です。第2位、2004年4月17日、新潮社より刊行、1144ポイントを獲得、死の壁。過去に死ななかった人はいない。人間の死亡率は 100% なのだから、誰もが必ず通る道でありながら目を背けてしまう死の問題に、バカの壁の養老先生がズバリ回答。 9. 自殺はダメ。 A. どうせ死ぬんだから慌てるんじゃねえ。 9. 生きがいとは何か。 A. そんな問いは暇の産物。トイレに行きたい時に考える。 9. なぜ人を殺してはいけないのか。A. 死は回復不能だから、など、死にまつわるさまざまなテーマを通じて現代人が生きていくための知恵を考える。逃げず恐れず考えた最終回答。第2位は死の壁です。第1位、2003年4月10日、新潮社より刊行、4021ポイントを獲得、バカの壁。いたずら小僧と父親、イスラム原理主義者と米国、若者と老人はなぜ互いに話が通じないのか。そこにバカの壁が立ちはだかっているからである。いつの間にか私たちはさまざまな壁に囲まれている。それを知ることで気が楽になる。世界の見方が分かってくる。人生でぶつかる諸問題について、共同体、無意識、身体、個性、脳など多様な角度から考えるためのヒントを提示する。第1位はバカの壁です。